イケメン入りまーす。シュどうも、超絶イケメンです。ちょっとね、ちょっと今日はやる気ねえから4日かかってやろうかな。純烈メンバー落ちました。すいませんでした。てっきりね、まあ受かると思ってました。なんでかっていうと、ここで受かんなかったら俺の人生の落としどころないから、受かるしかなかったんだよね。まあでも結果落ちましたけどね、新メンバー。うん、髪切ろう。でね、もう落ちた以上このように未練ないっす。はい。もう僕のね、今選択肢、今コマンドが3つ出てるんですよ、目の前に。コマンドが、まあ1つが、レンタンエンドで、もう1個がロープジエンド、あと最後はブラウンリキッドミューテーションっていうね、3つのコマンドが出てます。どれにしようかなって。もう1回言おうか。レンタンエンド、ロープジエンド、ブラウンリキッドミューテーション。うん、これ3つコマンドが出てて、ちなみにどれを選んだところで、最後のうちはサエの河原で河原積み。うん、親よりも先に死んだやつはサエの河原でね、河原を積んで、てか石を積んでってさ、なんだっけ、何個か重なると成仏できるんだっけ。それをね、重なり終わろうとすると鬼が来て崩すんだよね。でまた石を積み上げ始めるんだけど、そしてまた全部積み上がれそうになると鬼が来て蹴っ飛ばしてみたいな。うん、ちょっとやだね、それ。やだな。いい方法ねえかな。あ、あんじゃん。実家の両親に親よりも先に死んでもらえばいいんだ。そうすれば、俺は親よりも先に死んだってことにならない。違う。そうじゃない。そうじゃないんだよ。そういうことじゃないんだよ。うん。そもそも俺別にね、純烈のメンバー落ちたけど、純烈恨んでないし。うん。むしろ感謝してる。うちの親がね、まあ、ぶっちゃけ仲悪いんだけど、親父とね、お袋仲悪いから、最近。お袋がね、どんどん元気なくなっていってたんですよ。だから様子見に行くたんびに元気なくなっていったんだけど、ちょっと前からね、純烈にむちゃくちゃハマってて、バカハマりしてて、どんどん元気になっていってんの、お袋が。CD 買ったり、なんかそう、グッズ買ったりとかして。で、俺のね、友達もね、結婚して子供いんのにね、もう10年前だけど、AKB に超ハマっててさ、生き生きしてたわ。やっぱアイドルってさ、なんか元気与えるんだよね。うん。その人がさ、結婚してはしてもなかろうが、ね、お袋もいい歳なのにさ、あの自分の息子ぐらいの歳の人をさ、キャーキャー言ってみてるわけだよ。いい歳だ、ババアが。年齢関係ないんだよね。うん、アイドルっていうのは、常にさ、元気ない人を元気よくするんすよ。うん。だから、純烈さんには感謝してるよ。お袋が元気になっていってからさ。恨んでないよ。うん。ただ、まあ、がっかりしてるよね。うん、がっかりしてるから、本当にもうレンタエンドかロープジエンドかね、ブラウンリキッドミューテーションしようかななんて思ってたんだけど、だからブラウンリキッドミューテーションって、まあ、茶色いシミに化けるって意味だけど、ミューテーションでな、タートルズみてえじゃね、タートルズ。子供の頃タートルズのアニメ超好きで見てたけどさ、おもちゃの CM 知ってる？覚えてる？あれ。Teenage Mutant Ninja Turtles 0087またまたミューテーション、手ごわいゼロで、シュレッダー、フットソルジャー、ビーバップ、ロックステリー、ミュータントタートルズっていうさ、そのおもちゃの CM。 うん。ああ、思い出したミューテーション。うん。でね、まあ、そのね、まあ、なんだ、そのレンタエンドだとかね、ロープジエンドだとか、そのブラウンリキッドミューテーションとかも、それは冗談せておいて、落ちたもんはしょうがねえから。俺は昔ね、一緒に働いてた先輩が、まあ、いいこと言ってたんですよね。なんか最後キャバクラ嬢と駆け落ちしたけど、スバタはそうだって。何か問題やトラブルが起きたら、うわぁ、どうしよう、じゃなくて、問題がトラブルが起きた瞬間に、もう、1秒後には、じゃあどうする？じゃあどうする？じゃあどうする？っていう風に、
シフトした方がいいよって言われたの。うわーどうしようじゃないんだよ。トラブルが起きたら、じゃあどうする、じゃあどうする、これなんですよ。じゃあどうするね、順列落ちてるじゃないですかこれ。もう受かるつもりでさ、もういろいろ用意してたのにさ、考えました。もうこうなったら俺が作る、あのムード歌謡曲グループを、その名もね、あの爆裂、爆裂作ります。メンバー5人で、俺がメインボーカルで、あと4人で、そのね、あと4人なんだけど、3人は埋まってます。サシコンシ、あとカズオさん、あとメタリックヴァンパイア、5人中もう4人決まってます、爆裂メンバーで。最後の1人は、そう、もう分かってるよね、分かってるよね、誰だか。コメント欄に名前書いてごらん。そう、きっと君のことだから。はい、一応だよね、あの爆裂ね、まあ、なんだろう、ビートルズかズートルビかね、マクドナルドかロッテリアかみたいにね、あの爆裂、指導します。はいね、なんだ、誰だよみんな、あのレンタエンドとかね、ロープジエンドとかね、ブラウンリキッドミューテーションとか言ってたじゃね、そのいい年したおっさんがさ、もうみっともないからね、軽々しくね、死ぬとか言うんじゃないよね。はい、もうこれ以上言うことないかな、何もないね、もういいや、これで。はい、ちゅうことでね、イケメン変えます、じゃあな、シュッ。